はい、丹丹どうも、ガオチューでございます。しおり峠、前回の続きってわけでもない、一回降りてまた登るんですけど、反対側ね、今度銀山平、奥只見湖の方からてっぺんまで登ってみようかと思います。はい、いやでもここどうかな。ジャパン峠プロジェクトさん登録してくれるかななんてね、淡い期待なんですけど、まあなんせね、距離が長い。後ろからバイク来たな。もしかしてバイク、あ、そうか、バイクはシルバーライン、奥只見シルバーラインのトンネルの中通れないんで、このしおり峠越えるしかないんですよね。はい、そんなでバイカーの方は、ここで、はい、行きますね。バイクチャリンコはこっち通るしかないんですよ。うん、ほんで、俺どこ行くんだそのバイク。ここを曲がらないと帰れねえぞ。で橋を渡って、はい、後ろからバイク来ましたね。どうしよっかな、これバイクやり過ごす場所がさない。あ、でもあるか、どっかで追い越しをかけさせるしかないかな。ここで追い越させようかな。はい、どうせバイクはね、早いんで、うん、まあ、早いんですけど、ここはねマジで気をつけた方がいいっすよ。うん、道幅狭いし、最初の方で上の方行ってちょっと広くなったところはあるんですけど、また越えると、狭くなるんで、そうだな、ワンボックスで来られる方は気をつけた方がいいですね。大きい車はね、はい、そんなんで登っていきます。こっちから登った動画って俺まだ撮ってないっていうか、まあ、走ってなんか何回も走ってるんですけど、動画として撮ってなかったっけ。あったような気がして、下りはあるのか、下りは撮ったけど上りがないのか。はい、そうなんで上り、グイーン、まあちょうどよくヘアピンもありますしね、うん、グネグネの道もありますけどね、夏場はやっぱりね見通し悪い。こうやって草が伸びてるから。でミラーもちょっとね、あの機能してないものもあるので、そこら辺はね気をつけてくださいよと。うん、路面はね非常に綺麗です。うん、路面は綺麗なんですけど、グネグネで細いから、ワンボックスはちょっと厳しいかな。乗用車もねすれ違いのできないところって結構ありますからね、こういうとことかね。はい、なんで対向には気をつけて。バイク同士はね全然余裕ですれ違うんですけど、うん、車同士ってなるとね、まあ、軽自動車でも厳しい部分はあるので、こうやって待避場はたくさんありますけど、まあ、そこで待つしかないな。見通しの悪いところはしょうがないですけど、はい、なんで登っていきます。夕方です。ミラーエアピンよっからせい。ここは広くなってる。軽自動車厳しいのでエアコンつけてないです。なので仕
方なく窓は開けてますので、その辺はご了承ください。暑いですけどね、梅雨明けてめっちゃ暑くなって日がカンカンとサンサンと照りつけてますんで暑いんですけど、やっぱ水温上がるね。94度、ちなみにこのブリッツのなんだ赤ランプが、水温計のね赤ランプがつくのは110度設定にしてます。デフォルトは120度だったかななんですけど、110度で赤ランプがつくようにはしてあります。はい、いやー厳しい。まあでも本当道はね、小出まで30キロ、こっから尾瀬までが50キロちょっとあるんだったかな。昔尾瀬沼の方へ行った、昔も何年前、35年ぐらい前。あの頃はね、いろんなところ活発に行ってたので、だいたいそのぐらいの20代前半はね、いろんなところ行きましたけど、尾瀬の、福島側というか新潟側というかから行ったのはこの道通って使って行きました、はい。まあこれしか行く道ないんですけど、そんなんで、いやここもね、長いんですよ。何キロだっけ、下から上まで、あの橋のところから、上まで8キロくらいあったかな、そのぐらいですね。で越えて今度向こう側降りると大湯温泉あたりまで12キロぐらいだったような気がします。はい、逆光になっちゃった、夕方だからすいませんね、逆光で。まあここの道をこの時間に通る人もそうそういないとは思いますけどね。まあでも万が一ってことがあるので、よいしょ、なんかカラカラ言ってんな、なんだろう。そんなんで、まあ一応対向車には気をつけながら登りたいと思います。ここは途半車線というわけではない、対比上ですね。ちょっとなだらかな道が多いかな、こっちの方はね。向こうの西側の方は結構急な、お、対向車来た、対向車来ましたね。そんなんで、まあこうやってたまに来るんでね、気をつけてください。どこ行くんだろう、会津の方にでも抜けるのかな。まあこっから会津の方へ抜ける、南会津の方ね行けるんですけど、あこまで確か、小出のガソリン、最後のガソリンスタンドから会津の方の福島の方の最初のガソリンスタンドまで80キロだったかな、なんかそんな記憶があるんですけど、無給油で行かないといけないので、燃費の悪い車は気をつけてください。これでで満タンにしてね。スタンドで満タンにしてから、この道、それから奥多摩湖の周り253号線ずっと行って会津へ抜けて行かれるのが一番いいかな、安心かな。まあそうでなかったら、タンクに、ガソリンタンクって予備タンクに、こうあれ名前なんつったっけ、
20リッターぐらいをね詰めて、10リッター20リッター集めて、走っていった方が無難かな。燃費の悪い車はそうした方がいいかななんて思います。うわーまた逆光だ。この時間帯しょうがねえんだよね。なんでこっち側は本当なだらかだよな。反対側はねえ、だいたいセカンド下手するとローなんていうギアの選択になっちゃうんですけど、こっちはサードもしくはセカンド、うん、時々トップそんな感じの道です。登りやすいですね、うん、だからシルバーライン奥多摩シルバーラインからこっちへ抜けてこれ登っててっぺんに行くっていうのが、まあいいかな、無難かななんて、ね、そんな風に思います。帰りもまあまあ反対側ね降りてみるのもまあ一興ですけど下り専用ならね、それもありだなとは思うんですけど、登ってくる車もあるんで、気をつけて来られる方は運転してきてください、はい、ということでもうちょっと行ったら終わりなのかな、まだかな、もうすぐてっぺんのような気もするんだが、はい、ってなわけでしおり峠、これは東側ですね、銀山平方面からの奥多摩湖からの上り、はい、走ってみましたよと。てっぺんまだだっけ、おい、てっぺんまだかいな、もうちょっとかな、なかなかね楽しいんですよこの道、本当にね峠プロジェクトさん登録してって感じお願いだからとか、まあ新潟で有名な峠っていうと、まあ、ある程度何本かありますけど、私がおすすめしたいのはここかな距離長いですけどね、全部行ったり来たり、まあ、往復すると40キロぐらいになっちゃいますけど、はい、ということで、到着しました。はい、しおり峠、はい、ということでここまでご視聴ありがとうございました。ガオチューでした。ありがとうございました。失礼します。